株式会社ミクシィの安藤と申します。タイトルちょっと変わってますけど WebRTC に出ちゃってます。よろしくお願いします。ちょっとまず何より始める前にちょっとだけお聞きしたいんですけれども、この中で WebRTC を実際に使ったことがある方っていらっしゃいますか？いました。使ったって、あ、じゃあゲットユーザーメディアを使いましたって方は、ピアコネクションを使いましたって方はどのくらいですか？じゃあデータチャンネル使いましたって方はどのくらいですか？あ、いないですね。まあ、いるわけ、まあ、データチャンネルはまだ使えないので手が上がってまだ一つなんですね。あ、じゃあ、まあ、皆さんあんまりご存じないということでちょっとだけ安心しました。比較的なんていう基本的なところを延々喋る割と辛いセッションになると思いますので頑張ってついていきます。はい、まず WebRTC とは何かっていう話なんですけれども、まあ、ブラウザー上でのリアルタイムコミュニケーションを可能にするフレームワークだっていうのが、まあ、WebRTC.org の FAQ に書いてある説明です。なんですけれども、ブラウザー上でリアルタイムコミュニケーションっていうと、まあ、皆さんご存知ですが、まだいくつかありますよ。なので、それと違うものは何か、まあ、それと一体何が違うのかっていうのをちょっとだけ説明しようかなと。まあ、歴史とは書いてますけれども、別にその順番に意味があるわけじゃなくて、特にサーバーセットイベントとウェブソケットどっちが早いって話でもないんですけれども、というそういうこの順番で。で、まあ、一応その、まあ、まあ、一昔前はリアルタイム、まあ、ウェブでリアルタイムって割とコメントっていう技術が出てきてたか、まあ、名前を聞かれたかなとは思うんですけれども、まあ、コメントっていうのはその何か一つの技術とか、まあ、テクノロジーを指すわけじゃなくって、サーバーからのプッシュを実現するいろいろワークアウトがいっぱいあったんですけれども、まあ、それをまとめた名前になっています。でそれと WebRTC がどう違うのかって話なんですけれども、まあ、基本的にコメントっていうのはそういう仕様があるわけではなく、ただのワークアラウンドです。一方、その WebRTC はちゃんとした仕様であって、プラグインもなしで、ちゃんとそれだけ使えば、リアルタイムインフォメーションができるよっていうものになってますので、そこら辺がまあ、コメントと大きく違うっていうか、もう全く別物です。で、もう一つ、コメントとよく言ったことが実現できる技術として、サーバーセントイベントっていうのが、まあ、この方は言わないんですけど、まあ、ちゃんとしたそのウェブ標準にのっとった形の正しいコメントみたいなものなんですけれども、これと WebRTC が何が違うかっていう話ですと、まあ、基本的には、WebRTC もっとサーバーセントイベントっていうのはコメントみたいなものなので、まあ、サーバーから何か情報をプッシュしましょうっていう、まあ、それだけの仕様になってます。一方、その WebRTC の RTC はまあ、リアルタイムコミュニケーションですから、まあ、コミュニケーションということで、まあ、双方向にやり取りするところにまあ重点を置いた仕様になってますので、まあ、そこら辺が、サーバーセントイベントとは違うところです。で、あと一番よく多分比較されるのはというか、まあ、ウェブソケットだと思うんですけれども、てかむしろウェブソケットあるんだから、まあ、ウェブ RTC いらないんじゃないって思う方もいらっしゃるかなと思うんですけれども、ウェブソケットっていうのはどういう技術かっていうと、サーバー側のプロセスとブラウザーが、まあ、リアルタイムっていう、まあ、双方通信できますよっていう、まあ、そういう技術なんですけれども、WebRTC っていうのは、そのウェブのユーザー同士がリアルタイムにコミュニケーションするっていうところにも重点を置いてますので、そのウェブアプリケーション同士が直接双方向通信するためのものではない、ないっていうのはウェブソケット側ですけれども、っていうところが大きく違います。一方、その WebRTC はそのブラウザーで見てるユーザー同士が直接やり取りできるリアルタイム双方向っていうところに、まあ、重点を置いたプロトコルになってます。ということで、じゃあ、その WebRTC が言うところの RTC、リアルタイムコミュニケーションって何かっていう話なんですけれども、まあ、これ実はその、WebRTC.org の FAQ から取ってきたんですけれども、この部署続きがあって、まあ、WebRTC をブラウザ上でリアルタイムコミュニケーションを可能にするウェブのためのフレームワークで、ウェブでの高品質なコミュニケーションのため、音声、ビデオチャットアプリケーションで利用されるネットワーク、音声、映像コンポーネントなどの基本的な構成要素が含まれるっていうのが、まあ、回答に、ちゃんとした回答になってます。要するに、WebRTC でいうところのリアルタイムコミュニケーションっていうのは、まあ、要するに音声とビデオチャットアプリケーションのことです。まあ、現状はっていう正しがきがあるんです。今のところ、WebRTC っていうのはビデオチャットを作るための、仕様です。
ということで一応デモを見るだけ見てみます。今なんかこう割となんていうんですかね、ちゃんとネットワークにつながっている方っていらっしゃるんですか。いらっしゃらないですかね。そうです。じゃあじゃあしょうがないんで一個のブラウザー上で私が私と喋ります。しばしご漫談くん。なんか、まあ、ぶっちゃけて言うとこれこの発表中私はいつでもエンパワーティッシュを実際に動かせないということになってかなりきついんですけど、まあこういう感じ、まあこういう感じでですね、これカメラを取り込めるわけですよ。で、これはまあ A さんの画面で、B さんの画面は、まあこちらにあって、その自分の画面が相手の画面が大きく映っている。で、まあこういうふうにビデオチャットを実現できてますっていうのが、ウェブアプリらしいですけど、これね、これからのデモは全部こうやって映るのかなりきついですね。じゃあ、ちょっとつなぐんで待ってください。いや、もう視界でもそういう問題じゃないですか。あ、そうですか。あ、でも今、いけるのかな。なんかね、スクリーンにつながってると、アップアルベーシーと動かない。多分時間余るだろうなと思ってたんで気にせず見ててください。どうかな、あ、ちょっと映ってんじゃないですか。じゃあ一回外して、はい、この下の方に見えてるこの画面ですね。右下の方に見えてるのが、相手に見えてる画面で、左、大きく映ってるのが、あ、違うな、大きく映ってるのが相手の画面で、右下が自分の画面で、その自分は鏡像になるように反転されてて、相手の画面は普通に映ってるみたいなことが、実現できてます。これが、そのウェブの標準技術だけでリアルタイム投票を実現しましたよっていう例になりますね。これからどうなのかな。まあいい。で、まあこれを最終的にはこれが作れますよって、まあただそれだけの話です。この時点でもう興味ないわって思った方は書いてみてください。でも本当に、現状の話をすると WebRTC ってのはビデオチャットが作れるだけなわけですよ。他に何もない。その代わりビデオチャットを作りたい人は大喜びって話なんですけども、ビデオチャットを作りたい、ウェブでビデオチャットを作りたい人ってのは文字タブを作ってるわけなんですよ。でウェブでビデオチャットを実現している会社の人がウェブアラウテージを見るとどう思うかっていうと、俺の仕事終わったって思って会社を辞めるわけですよ。実際そのビデオ会議を作ってる会社の人が辞めてクックパッドに入ったっていう人って例を一人知ってるんで、結局この人は誰が幸せになるんだろうかっていうのは私正直思います。はい、じゃあここから、まあ、やりたいことは終わったんで、ちょっと若干眠たい時間が続きます。WebRTC とかビデオチャットなんですけれども、結局技術的に何ができればいいのかって話です。何ができればいいかっていうのは、まあ、簡単に言っちゃえば簡単な話で、まあ、その
ビデオの映像を取り、まあ、これブラウザだと思ってビデオから映像をちゃんと取り込めて、取り込んだ映像をローカルに表示したり、ネットワーク越しに相手に送ったり、できればこれで、ビデオチャットを実現できます。要するに、まあ、お互いがそれをやるとこういう形になって、まあ、相手の映像も自分の映像も自分の画面上で見れる。まあ、こういうことができると、ビデオチャットが実現できるようになりますよって話ですね。で、もうちょっとだけ具体的に言うと、WebRTC の、まあ、W3C に書いてある WebRTC でできることって説明ですけれども、まあ、マイクや、まあ、カメラやマイクから取り込めるっていうのと、まあ、ローカルの人、まあ、向こうから、リモート、ちょっと待ってください、ね。いいか。リモートの映像を取り込んだり、ローカルの映像を向こうに送ったり。ということができる。で、その際、ナットの内側であろうと外側であろうと、まあ、その辺のやつを気にせずに送れるって話です。あと4つ目はまあちょっと薄くしてありますけど、まだ実現できてないんであれなんですけども、将来的にはその動画とか音声とかだけではなくて、まあ、任意のバイナリーを任意のデータを相手に送れる、相手から受け取れる、それをピアツーピアっていうところを目指しています。で、先ほどの1、2、3、4をそれぞれ、まあ、使用的 API と対応をつけると1個目 の、 そのカメラとかマイクとかから取り込めるっていうところは Get User Media っていう、まあ、API というか命令というか、まあ、これを使って実現できる。で、2つ目の、まあ、ストリームを送信したり受信したりっていう、まあ、ストリームの本体についてはの操作についてはストリーム API っていうところで定義されます。で、まあ、NAT 云々っていうあたりに関してはピアコネクション API っていうところで処理してます。で、最後、まあ、その任意のデータがどこっていうのはデータチャンネル API っていうのがで将来的には実現されるんですが、今のところ実装がないと思います。で、もうちょっと先ほどの図に戻ってそれぞれどれが何か何かっていう話なんですけれども、まあ、Get User Media っていうのを使うとそのカメラから取り込めますよ。で、取り込んだ後のそのストリームはメディアストリーム、まあ、ストリーム API で扱えるオブジェクトになってますよ。で、それぞれそのピアコネクションっていうのを通じて相手に送ったり相手から受け取ったりできますよ。まあ、それぞれの API はこういうことを担当しています。ということで、じゃあこれからその順番に先ほどの4つというか、まあ、3つというかを説明していこうと思います。まずは、ストリーム API と、Get User Media。先ほどビデオチャットを作るだけだって言いましたけど、まあ、ビデオチャットを作れるだけで若干使えるところないよって話をしたんですけども、まあ、一応そのストリーム API と Get User Media に関しては、まあ、これができるとカメラの映像を取り込んで遊びますよって話なんで、これはこの部分だけは意外と遊び勝手があります。意外と遊び勝手があるんですけれども、API としてはごっつシンプルで、なんだろう、説明しがいは特にないです。まあ、とりあえずデモの方からこれしょう。カメラを使用していますと出るけど使用しちょっといさっきと同じように1回抜いて、そしてもう1回つなぎ直しますので、顔をつなぎ。そういえば着ぐるみってつらいんですね。ね、なんかさっきもう自分のセッション終わったらなんか果てちゃって、着ぐるみ着てたら本当に死にそうになったんで思いました。はい、じゃあ続きをお待ちください。まあ、もうさっき見たと思うんですけれど、まあ、こういう感じで普通に取り込めてますと、ローカルのこのカメラのデータをまあブラウザで取り込めると、あとこれ取り込んだ先は、まあ、ビデオタグになっているので、例えばその CSS フィルターとかも、あ、聞いた。ブラーが聞いてみたりとか、なんかこれランダム、これがじゃあ、白黒になったりとか、まあ、CSS フィルターとかが聞いたりして、まあ、いろいろ遊びどころはあるかなと思います。はい、じゃあ続き。で、まあ、こういうのがすぐできました。あ、それでもし忘れましたけど、ビデオタグなんで、特に何もしなくても全画面表示とか、音声とか、取り込む停止とかっていうコントロールは勝手に出せたりします。まあ、この辺も楽ちんでいいですね。で、じゃあ、実際ソースコードはどうなってるのかって話なんですけど、まあ、すごい簡単な話で、ビデオ
情報を取り込むのはデビットゲットユーザーメディア、ちょっとベンダーブルフィックスとかまだついてるんですけども、まあ、これだけですね。第一引数が、ビデオを取り込む場合はビデオトゥルーで、オーディオも欲しかったらビデオトゥルーかもオーディオトゥルーとかつけておいて、で第二引数で、取り込みに成功した場合のハンドラーを渡せます。でハンドラーを受け取って、でビデオタグのソース属性の値として WebKit URL っていうか、まあ、URL.CreateObjectURL っていうのを使って、まあ、URL に変換したやつを設定すると、まあ、これだけでさっきみたいに動画を取り込んで、まあ、やりたければ CSS フィルターとかで、まあ、見た目をちょっと変えられるっていうのは簡単に実現できます。こんな感じで Get ユーザーメディアで使いどころはあるんですけども、さっきも言ったみたいに説明することは特にないです。こんなもんです。でただ一応ちょっともうちょっとだけ中身見ようかなってことで、コンソールログでストリームの中身をちょっと覗いてみました。まあ大体こんな感じになってて、まあ、今回は自分のカメラから撮ってきたやつなんで、ローカルメディアストリームっていうのが実態 で中には、まあ、1位じゃない、あ確か1位じゃないんですけど、まあ、ラベルがついてて、で、まあ、ビデオトラックとオーディオトラック持ってて、まあ、ホゲホゲって感じになってます。だからまあここら辺で例えばビデオがちゃんと読み込み進ん、まあ、読み込みがどうなってとか、まあ、そこら辺の情報を取りたかったら頑張って取れます。まあ、こんな図が、まあ、W3C のドキュメントに載ってたりしますけども、中身は結局これです。ということで、なんて言いましょうかね。まあ、あんまりビデオチャットができるだけなんで、私せっかくいろいろ作ったんだけど、デモするものがなかったんで、一応1個ぐらい私の作ったものを挟もうかなと。無理やりね、飲んでみました。ということで、ちょっと喋らせてください。だけど、1回切ります。本当に金組ってあったくて、なんかでもなんか着てるとだんだんね、頭をぼーっとしてきてね、よくわかんない状態になるんで、ね、暑くてこう辛い自分になったら惚れ惚れしてくる、うん、それぐらいでいいかな。はい、じゃあ続きはまた次回。なんて言えばいいんでしょうか。まあ一応動画を取り込めるんですけれども、動画を取り込んで、あれちょっと待ってくださいね、まあ、とりあえず動かしてみるんですけど、はいはい、動画を取り込めるって話は先ほどしたんですけれども、世の中には便利な JS がありまして、CCVJS と、あと、まあ、FaceJS っていうのがあって、まあ、画像、もっと顔認識じゃなくて顔検出か、顔検出をしてくれる、まあ、JS のライブラリとかありますので、顔検出、まあ、動画を取り込んで顔検出をして、まあ、なんとなくそれっぽい位置に、なんとなくそれっぽい球体というか半球を表示して、まあ、重ねるとこうなるっていう、まあ、こんなことも、ゲットユーザーメディアを使うとできて、なかなか素晴らしいフィルダー。一応これは 3D になっているので、ちょっと待ってくださいね。近寄って私の顔を見てもしょうがないので引いてみたりとか、下がってから近寄って、そしたらちょっと近づきすぎ、近づいて、そして、見上げる、見上げるとか、まあ、そういったようなこともできて、まあ、ウェブの進化ってすごいですよね。まあ、こういったようなこともゲットユーザーメディアを使うと出ます。まあ、ここまでが、今回の発表の何て言うんですかね、まあ、盛り上がるポイントで、あとここから先、まあ、一番大事なところを喋るんですけれども、まあ、超眠いです。私もこれどうしようかなと思ったんですけど、まあ、これが俺の仕事だと思って、まあ、諦めて聞いてください。で一番大事なピアコネクション、ピアコネクションっていうのは、まあ、一番 大事っていうか、要するにそのデータを送りつけるとかデータを受け付けるっていうところを担当してる API になります。なんですけども、で、まあ、一応説明なんだっけ、これは、Google IO の人かな、まあ、説明してた、そのパクって日本語に訳しただけなんですけども、まあピアコネクションがやってくれるのはマルチメディアセッションを確立するための API ですよ。まあ、要するに どこにあってもセッションが、まあ、つながりによってしてくれますよ。で、機能としてはピア2ピアで接続できるようにするって言ったら、コーデック、ダウンロード化だ、帯域管理だってこともいろいろやってくれますよって話です。
で、先ほど、こういう図をお見せしたんですけれども、実はこの図は嘘で、まあ、嘘って言い過ぎたけど、あまりにも簡略化しすぎてて、まあ、実際はこういう感じになってるわけですよ。その私のブラウザーも相手のブラウザーもそれぞれのローカルネットワークにあって、ルーターでその1回のグローバルに出て繋がらないとダメなんですよね。で、まあ、こういう、まあ、これを実際実現する技術を、まあ、いわゆるナットっていう技術なんですけど、まあ、ご存じない方はそんなにいらっしゃらないと思うんですけれども、要するにその何が問題かっていうと、ローカル側のアドレスとグローバル側のアドレスで違うまあ、IP とポートが振られ、ローカル、まあ、IP とポートが振られちゃうわけですね。で、あっちの相手がこっちの自分に対して何か送ってこようと思うと、そのグローバル側の IPB とかポート B とか、まあ、この値を知らないとダメなんだけど、でもこっちからその値を教えようと思っても、自分は IP とポート A しか知らないから、あちらの、まあ、一番向こうのブラウザに対してそれを、まあ、伝える術があんまりないわけです。これを突破するのが結構大変で、まあ、ウェブソケットを使って実際にそのピアツーピアでやろうとしてもこの辺が引っかかって結構大変になると思います。で、それをピアコネクションを解決してくれるんですけれども、どうやるかっていうと、スタンっていう、まあ、技術というかサーバーというか仕様というかを使います。で、スタンっていうのはセッショントラバーサルユーティリティーズフォーナットの略になっていて、まあ、いろいろと説明はグラグラと書いてあるんですけれども、要約するとスタンサーバーっていうのがありまして、で俺のグローバル側の IP を教え、 IP とポートを教えろっていうと、はいよって返してくれるスタンサーバーっていうのが、まあ、世の中にあるので、まあ、これに特定の形式でリクエストを送って特定の形式でレスポンスを返してもらうと、自分が自分のグローバル側の IP とポートを知ることができるって思います。でまあ、ピアコネクションはこの辺を利用して、まあ、頑張ってくれます。で、じゃあ自分のグローバル IP とポートが分かりましたよ。で、分かったらそれでいいのかっていうと、もちろんそんなことはなくって、さらにそれから実際にそれを相手に伝えて、さらに相手のそのグローバル側のというか接続するためのポートと IP を、まあ、もらって、で、今回はそのマルチメディアのデータをやり取りするので、まあ、その待機が仮に細い場合はそのパケットというかデータグラムというか、またサイズ小さくして送るようなゴネゴネした、まあ、やり取りをする必要があって、これだけだとまだ実現できません。で、まあ、実現するための仕様として ICE インタラクティブコネクティビティエスタブリシメントっていう、まあ、仕様があります。まあ、ありますって知ってる方に言ってますけど、私しょうがないから調べたんですけど、なかなかですね、ややこしいような気もするんですけれども、まあ、要するにスタンサーバーとかに問い合わせて自分のグローバル IP とポートを手に入れて、かつ自分はローカルの IP とポートも知っているので、まあ、自分のやつ情報を手に入れた後でその情報をまとめてオファーっていう形で相手に投げると、相手はそのオファーを受け取って、まあ、それはそれとして自分の情報をスタンサーバーから取ってきてアンサーっていうのを作って返してくる。で、オファーとアンサーが行って帰ってくると、お互いとやり取りするための情報を知っているので、まあ、いい感じにピアツーピアツー通信ができるようになると、まあ、こういう手順を決めてくれてる仕様が ICE になってて、ピアコネクションはこれを利用してます。で、じゃあこれで OK なものができるって思うんですけれども、実はまだできないんですよ。で、てか、今ちょっとなしじゃないんだけど、ちょっと話を戻りまして、で、ここで、まあ、今回要求するだろうオファー送信するだろうっていう話が出てきたんですけれども、実際送信される情報はどんな感じかっていうのが、まあ、気になるんじゃないかなと、まあ、気にしてみましょうって話でちょっと見てみます。やり取りされる情報は SDP っていう形式になってます。セッションデスクリプションプロトコルっていう形式ですね。で、まあ、いろいろ書いてあるんですけれども、実際見てみるとわけは分かんないものの非常にシンプルな形式で、まあ、キーイコールバリューで開業が入ってるっていうのが延々続いてるっていう、これだけの情報を、まあ、受け取ったり投げたりします。ちょっと分かり、まあ、キーが一文字だから分かりづらいんですけれども、これ全然全部じゃないんですけれども、まあ、そのプロトコルのバージョンとかセッションの識別子とかセッション名とかアクティブな時間とか、まあ、もろもろの情報を、まあ、お互いやり取りして、でメールマジメールセッションを貼るって、まあ、貼るために使うってことになってます。で、まあ、話戻るんですけど、でじゃあこれでやっとお互いにやり取りできるようになったって、まあ、思いたい気持ちもわからないでもないんですけれども、実はまだ足んないです。
まあ、これでできるようになったっていう話は、例えばウェブアプライのそのマネジメントデータ情報を一人もやり取りするための情報を交換するっていう手順なんですけど、今までマネジメント情報をやり取りするっていうことを、まあ、やってくれればこれでおしまいなんですけれども、でもって多分最初はそれでやろうと思ったんだけど、やってみるといろいろと調子が悪かった。で、何が調子が悪かったっていうと、その上で乗っかっているウェブアプリが実際その分かってないんですよ。分かってないんだけど、なんか問題があったらしいんですよ。分かりやすく言うとね、その分かりやすく言うと、なんか問題があったんですよ。なので、知りたい人は JSEP っていう仕様をよくよく読むと分かります。なんとなくね、そのなんとなくウェブアプリがその独自のやり取りをしたいときに、その全部ブラウザに任せようとすると、なんか情報がうまくやり取りできなくて、まあそんな無理だよみたいな話になったような空気でした。で、この空気読んだ結果、結局どうすることにしたかっていうと、 JSEP を新しく追加されたのが結構最近です。こういうのを使うことになりました。で、これ何かっていうと、まあ、シグナリングステートマシンをブラウザから JSEP 側に移しますっていう話です。まあ、なんか今までブラウザでやろうと思ってたんだけど、やっぱ JSEP やるわっていうのがこれです。何をやるのかっていうと、さっきのずっと比べればいいんですけど、さっき、まあ、こうやろうと思ってたんだけど、やっぱやめて、ウェブアプリ側でもうシグナリングまで済まして、この情報を使ってメディアストリームやり取りしてくださいねっていうところを決めた上で、セッションデスクリプション、まあ、さっきの SDP とか言ってるやつの、ゴールホゲとかやつですね、あの辺の情報をブラウザに渡して、ブラウザもただ黙ってそれを使ってメディアストリームやり取りして、で、ここからはやっと楽しいコードです。コードも眠たいんですけど、ただその本当は私も仕様なんか説明したくないんですけど、あれをなくしてこのコードをですね、説明することは私はできなかったんですよ。なので、ここから説明です。で、ピアコネクションは まだそのベンダープレフついてるんですけれども、WebKit ピアコネクション00っていう、まあ、クラスが、まあ、実際実装になってます。で、00ってなんだよっていうのは、私初めてこんなの見たんですけども、まあ、ついちょっと前まではなかったんですよ。ピアコネクションだったんだけど、ピアコネクションはデプリケーテッドピアコネクションになって、新しくピアコネクション00になりましたって話。で、ある段階で、いや、気合いで名前変えたなと思うんだけど、この00は、これからまだまだ変えるぞっていう、このやり方になってます。今私が説明してることは、どうせ00から99まで変わり続けることなんで、まあ、そんなに流して聞いても大丈夫かなと思います。とりあえず現時点では00は、第一引数としたスタ先ほど言ったスタンサーバーの、まあ、その途上アクセスするための情報、まあ、実際はスタンサーバー以外にもなんだっけ、ターンとか TURN の別に同じようなことをやるための、まあ、プロトコルがあるので、それを使ったりもできるので、まずはスタンサーバー使いますよ、その IP とポートはこうですよみたいなのを第一引数で指定して、で、次にそのアイスキャンディテート、そのスタンサーバーとその何かしらの候補や、まあ、情報やり取りしたときに、まあ、受け取ったらこれが実行されるみたいなやつを第二引数に出して、ピアコネクションを完成と。で、今回っていうか、普通はそこにそのメディアストリームを流すんで、まあ、流すためのストリームは先ほどのゲットユーザーメディアですね。で、取ったやつを、まあ、設定してあげて。これは、両方のピア、そう、まあ、先ほどの右側と左側と両方ともで必要になります。で、ちなみにそのオンアイスカンディで何やってるかっていうと、まあ、何やってるかというか、それを管理だと受け取ったやつを何かの方法でピアっていうか、まあ、相手側に投げます。投げてください、ここで。で、何かの方法でって何だよって話だと思うんですけど、何かの方法は何かの方法です。それをウェブソケットを使ってもいいし、で、 Google のチャンネル API、 ページのチャンネル API で、まあ、やり取りしたりとか、あとどなたかがウェブ上でやってたのは、テキストフィールドにただ表でコピペして相手の方にまたペーストするっていう穴技でも頑張れば、で、今無理だと思うんですけど。ちなみに今回は私が試しにやってみたのは、なんだっけ、まあ、結局自分のマシン上でしか動かさないんで、ローカルストレージに入れてストレージのイベント拾って受け渡すっていうのでも、まあ、普通に動くっていう話なんで、結局何でもいいので、とにかくこの SDP とラベルを受け渡しても OK です。で、受け取った側はどうするかっていうと、受け取った側は、ピアコネクションのプロセスアイスメッセージってやって、その情報をセットしておけばいいです。だからこれでお互いの、お互いがやり取りするための候補の情報っていうのが取ってくれます。で、ここまでがお互いがやるところ。で、ここまで準備終わった状態で、先ほどその下でオファーとアンサーっていうのがあったと思うんですけれども、今から情報とかマルチメディアをやり取りしたいって思っている側は、相手にオファーっていうのを送ります。で、オファーっていうのはどうやって作るかっていうと、まあ、ピアコネクションのクリエイトオファーっていうのをやれば作れるので、クリエイトオファーでオファーを作って、
で自分自身のローカルディスクリプション、あの先ほどのセッションディスクリプション SDP とかやつですけども、その自分の情報をまずそのピアコネクションに設定しておいて、で何かの方法で相手に送ります。で、まあ、あとはその IC の処理を開始。で送信先っていうか、もう受け取る側です。相手側はそれを何かしらの方法で受け取る方法は何かしらの方法とか言うことがないんで受け取って、で今度はそこの相手のオファーは相手の情報なのでリモートディスクリプションに設定で、さらにこのオファーをもとに、まあ、オファーの情報をもとにクリエイトアンサーっていう形で相手に投げ返すためのアンサーを作って、で今度アンサーは自分自身の情報だからセットロッカルディスクリプションで自分に設定した上で相手の方、相手側に何かの方法で投げて、で自分側の IC の処理を開始と。で、オファーを投げた側は何かの方法で受け取って、でリモートディスクリプションに設定すると準備完了で、これで、やり取りというかビデオチャットが実現できます。まあ、なんかごちゃごちゃしてはいるんですけれども、要するに、なんて言うんでしょうね、まあ、そのオファー投げる側はオファーが自分の情報で、アンサーが相手の情報で、相手はオファーが相手の情報で、アンサーが自分の情報って、こういう状態を作ってれば、お互いにやり取りできます。それだけのことです。ということで、デモです。そして、カエルさんです。カエルさんです。どうしようかな。どうしようかな。どうしようか。最後のセッション、まあ一番最後の LP とかのセッションで、着ぐるみを着るべきかどうするべきかっていうのがすごく悩んでるんですが、まあどうでもいいって多分みんな思ってるんですけど、もうどうでもいいって本当思ってるけど、シーンとしてますね。はい、お疲れ様でした。大変相談って変わりました。いけますかね。でもこれ、ですね、ちょっと大変心苦しい。まあ、結局最初のデモのしょうもない版なんですけれども、とりあえず2つ開いてて、それぞれがやり取りしてるって話です。で、まあ、それだけちょっとアホみたいなんですけど、ってか、まあ、どうやったってアホみたいなんですけど、やり取りされてる情報を一応、出してみました。まあ、例えばカンディデート、その、まあ、オンアイスカンディデートとかで投げたり受け取ったりしたやつは、まあ、こういう形式ですね。で、ここ でカンディデートの中身が SDP A イコールとか、何やら、まあ、こっちカンディデートは一行しかない。あ、ちょっとじゃあちょっと待ってくださいね。嬉しい。どっかでオファーとか投げてるんですけど、なんかないっすね。まあ、こっち側はオファーを投げた側なのでアンサーを受け取るんですけども、アンサーを受け取った時に、まあ、こういうのを受け取って、で自分の、リモートディスクリプションを設定してたりとか、こっち側は、アンサーを投げる側なんですけど、きっとどっかで下の方でオファーを受け取ると思うんですけど、これはアンサー投げる側か。まあなんて言うんでしょう、まあ、私が勉強のために作ったんで、まあ、大体そのこんな感じですけど、こういうのをやり取りしてるすれば、それだけでビデオチャットができるって話ですね。ちょっと思って、ね、ということで、これがピアコネクションでした。で最後、薄文字になってたデータチャンネル API ですね。データチャンネル API っていうのは、要するに任意のデータをさっきと同じような感じでピアツーピアでやり取りできるようにしましょうって話です。これ大変大変です。これはでも本当に一番目が広がる API で、すでにここでメディアストリームになってた部分に何でもいいよ、とにかくピアツーピアでやり取りできるよっていうのが実現できるようになるのが、チャンネルデータ API、データチャンネル API になります。で、ソースコードは大体どんな感じになるかっていうと、ピアコネクションからクリエイトデータチャンネルっていう形でデータチャンネルを作って、そこに先導したり、そこからオメッセージイベントって形で受け取ったり、ここら辺は WebSocket の API で意図的に合わせてるみたいです。だからこれが WebSocket で作ってるやつを、まあ、こちらと置き換えて、
ピア2ピアで動くようにしたりっていうのが、まあ、できるようになるといいねっていう夢を語ってました。ということで、デモを出たいんですけれども、まあ、先ほども言ったみたいに、これは、デモも何も実装がまだありません。だから先ほどの API も、まあ、理想的にはきっとこんな感じになるんじゃないかなっていう、まあ、お話でしかないです。ただということで、まあ、データチャンネル API はないって話今しましたけども、じゃあ他の API どんな感じよって話で、メディアストリーム、まあ、ゲットメディア、ゲットユーザーメディアか、ゲットユーザーメディアはもう大、まあ、割と新しめの、API、ブラウザーだと、割とそれなりに使えますぐらいの感じですかね。あれ、Firefox モードなんですけど。まあ、こんな感じです。で、ピアコネクションは、まあ、割とまだまだ Chrome だけです。で、意外とその、WebRTC に対応しましたってブラウザーの人が発表しても、実はそれは Get User Media に対応してるだけで、ピアコネクションに対応してないっていうのも普通にあることなんで、まあ、そこら辺は、あ、はいはいって感じで受け止めてもいいのかなっていう感じです。で、データチャンネルに至っては、まだ何も対応してるところはありません。ということで、まとめなんですけれども、Get User Media は、まあ、いろいろ本当に使えるっていうか、まあ、動画を取り込めたりとか、で、取り込んだデータを例えばポストして、そのオーディオコメンタリーみたいなやつとかも作ったりできるんで、いろいろ使えるはずです。これはおすすめです。でピアコネクションはビデオチャットで使える、まあ、ただそれだけであって、ただそれだけなんですよビデオチャットをどうしても作りたいっていう方にはすごい使い勝手がいいのかもわかんないですけども、どっかの誰かが一個ライブラリーでも作ってくれればペタッと貼るだけで使えるようになって、もうやることなくなっちゃいそうな感じがします。でデータチャンネルはこれでも本当にいいと思います。ピア2ピアでウェブ上だけど、そのサーバーあまり関係せずにブラウザー同士が自由にやり取りできる、その自由なトポロジーでっていうところで、まあ、すごい夢が広がるんですけども、まだ使えません。だからまだまだこれからです。ということで結論としては、 WebRTC は、まだまだこれからです。まだまだこれからだし、API00 ってついてることが分かるように、まだまだこれからも変わります。なのでまだ終わってなくていいんじゃないかなっていうのは、